も阪急電車をご利用いただきましてありがとうございます。19時50分発、急行宝塚駅です。電車駅は重曹と豊中からの各駅です。美濃方面は石橋、阪大前で、能勢電鉄線の川西能勢口でご利用ください。宝塚終点には20時27分に到着します。ただいま発車します。ご乗車ありがとうございます。急行宝塚駅です。次は重曹です。重曹の次は豊中に停まります。重曹です。では豊中に停まります。出口は左側です。